JR 浦和駅東口から歩いておよそ10分、浦和駒場スタジアムの通り道にある松月堂。浦和にちなんだ地元愛たっぷりのお菓子が並んでいます。まずはお店の看板商品、招きうさぎです。店の名前が松月堂ということで、何か月に関係した商品ができないかなということを思っていまして、24年前に始めたもので、その時に月宮神社さんにちなんだお菓子ということで、招きうさぎという名前を使わせてもらうように神社の、ね、許可もいただきましてね、それで始めたもんなんですけれども、今味としては4種類ありまして、6個入れで4種類なんですけれども、4種類の中で小豆が一番こう売れ筋なもんですから、小豆を多めに入れて、小豆が3個で、あと梅と柚子と栗が1個ずつという風に入れてるんですけど、まあいかようにも入れることはできますけれどもね。小豆が赤い包装になってます。柚子が黄色ですね。これは諸山さんの柚子使ってます。で、栗が甘露煮の栗が入ってます。これ国産の栗使ってます。梅の方は梅の甘露煮っていうのがありまして、それを白あんで包んで、入ってます。6個入れと10個入れと16と20個入れと4種類箱を用意してます。6個入りの招きうさぎ、パッケージも可愛いですね。生地には小麦粉を使わず、山芋と砂糖を使用し、ふっくらとした仕上がり。山芋をすったり、うさぎの形にしたりと、かなり時間がかかるといいます。もう一つの浦和ゆかりのお菓子についても聞いてみましょう。浦和が一番という商品がありまして、それは埼玉市のだいたい見沼のあたりの、農家さんで作っている紅赤芋というさつまいもを使ったお菓子なんですけれども、まあ、うちの方はちょっと焼き菓子で、浦和が一番というふうに焼印をしまして販売してるんですけれども、レッズのサポーターの人がよく買いに来てくれるお菓子なんです。駒場で試合があると人が通るんですよ。わざわざ買いに来てくれる人が結構いるんですよね。浦和レッズファンは必見のお菓子ですね。他にも期間限定のスイーツもあります。人気のモンブラン大福は販売期間を1ヶ月延ばしました。こちらのモンブラン大福っていうのは、栗が出る10月からだいたい4月中旬ぐらいまでかな、販売しております。栗がこう一粒入ってるんですけれども、この周りのやつも焼き栗なんですね。だから茶色いんですけど、この焼き栗のペーストっていうのが来まして、それを栗にして、こっちはもち米の大福、うちでこうつくんですよ。栗が丸ごと入った贅沢な大福、美味しそうですよね。どのスイーツも魅力たっぷり。浦和ゆかりの和菓子をぜひお茶とともに味わってください。